高久龍です。今年28歳になります。主にマラソンを得意としてやってます。福岡国際に関しては優勝というものが一応目標だったので、優勝争いはできたんですけど、優勝を逃してしまったので、悔しい結果というのが率直な意見です。ただ MGC を出場することが確定したので、次の目標というのが明確になった分、また一から頑張れるかなっていうふうな気持ちでいます。存在は知ってましたけど、今回履くのが初めてでした。何回か他の、シューズというのを見たことはあるんですけど、最初に気になったのはこのかかとの部分のこの丸い部分、これどういう役割を果たしているのかなとか、まず率直に疑問に思ったのと、デザインがシンプルで、オンという文字が書いてあって、かっこいいなっていうふうに思いました。厚底シューズっていうのは前情報で聞いていたんですけど、実際に履いてみてどのレベルでも履けるシューズじゃないかなっていうふうに思います。厚底シューズって聞くと他の、厚底シューズだとそのフォアフットじゃないとうまく機能しないんじゃないかとか、そのうまく踏み込まないと活かせないんじゃないかっていう多分概念があると思うんですけど、私はそのかかと着地でこんな勝手に足が流れるようにこう進みやすいというか、その無理に踏み込まなくてもスピードの出せるフォームになるというか、スピードを出そうと思って走ってないんですけど、自然とそういう風に流れるようになるっていう風な印象を受けていて、遅いペースだと逆に上に跳ねてしまって、その遅いペースだと体力を逆に消耗してしまったりだとか、そういうケースがあるんですけど、このシューズは そういったことなく、遅いペースでもそのペースに適したその動きをしてくれるっていうふうなのですごい驚きました。私がこの地面を叩くというよりはかかとからついて前の方でギュッて踏み込むタイプなので、この裏面のグリップがすごいその安定感を増していて、この踏み込む瞬間にこの左右にブレがなんかすごい少なくて、最初の履き始めって結構慣れるまで時間ってかかるんですけど、初めて履いた時から違和感なく履けましたね。踏み込んでギュッて足を離す瞬間はこのラバーの部分でちょっと硬さを感じるんですけど、足を切り離す瞬間に多分このグリこの真ん中のクッションですかねが作用しているので、なんか思ったより硬さを感じずに足が離してでまた次の着地に行くっていうの印象ですか。と見た目結構スタイリッシュというか、見た目なんで私は結構足の幅が広いので、ちょっと小指当たるかなっていうふうにちょっと不安は履く前はあったんですけど、実際に履いて走ってみたら、その心配はなく、むしろこの薄さがちょっと伸びるというか、また通気性がとても良くて、私結構足汗かくんで、そういった部分ってすごい結構重要視するので、私の体質に合ってるかなというふうに思いました。このシューターの部分が他のシューズと比べてすごい薄くて、足首にやっぱこの部分で靴ひも締めると当たってしまうっていうのを私自身結構感じていて、その部分が薄くて、その分その靴ひもでしっかりギュッて締めれるっていうふうに感じましたし、ここ締めることによってその足首の安定っていうのがすごい私自身感じましたね、はい、なんで上り坂で履いた時になんかより上り坂の時に足首が固定されるので、その足に力が入りやすかったっていう印象があります。そうですね、私の練習に取り入れるとしたら、やはり距離走が一番いいのかなというふうに思います。私の距離走と最初ペースは3分半からで、ゆっくりなんですけど、後半につれて3分10とかまで、ペースを上げるので、その幅広いペース変化でも、この一足で対応できるのかなというふうに思います。私
が思うに、その厚底シューズに対してそのまだ試したことない選手とかでも、まあ、最初なんか導入として試すのにも一番適していますし、それこそレベルの高い、レースペースが3分から3分30の選手にも、まあ、対応してますし、それこそジョギングなんかで私履いたりもしてたので、まあ4分から4分半のペースでも、まあ、安定して走れる靴じゃないかなって思います。そうですね、私自身は最初にその4分から3分半まで幅広くいけるって言いましたけど、実際に本気でそのレースで試したいのであれば、まあマラソンで例えると、まあサブ3から2時間半という、まあ一般の方からでいう、まあトップレベルの方には特に合うんじゃないかなというふうに思います。今回 MGC の出場権を獲得することができましたので、まあそのパリオリンピックに向けての予選会にしっかり出場して、まあ、そこでしっかり3番以内に入って、まずパリの出場というものを目標にしてます。来年は世界陸上があるので、来年の東京マラソンも出場する予定ですので、そこで日本人2番以内に入って、まあ、世界陸上の出場権もしっかり勝ち取りたいなって思います。